はい、今回の動画はレッスン系の動画です。ペドロさんの自律神経出張中っていう曲で A メロの部分に単音のカッティングがあるんですけれども、あのコメント欄を見ていたらそこの部分がうまくできないっていうようなコメントがありました。まあ、うまくできない内容なんですが、まあ、音を出すタイミングと、まあ、この右手左手のタイミングがですねうまく噛み合わないっていうようなコメントだったので、カッティングの練習方法の一部を紹介したいと思います。まあ、通常のカッティングだと、まあ、こういう感じになると思うんですね。コードカッティング、まあ、こんなようなカッティングが、まあ、通常できたとして、あのフレーズは単音のカッティングなんですね。まあ、こういうフレーズをまあ、延々弾いていくわけですけれども、まあ、これをまあ気持ちいいタイミングでうまく鳴らせないということだったんで、まあ、きっとそれはまあ十中八九左手が追いついてないってことだと思うんですよ。で、右手っていうのは規則的に振れれば振り続けることできると思うんですね。多少弦の抵抗はありますけど。で、あの左手の、反射神経速度をアップするにはやっぱりある程度この距離があるところがこうやって閉じるっていう動作ですね、また開くっていう動作、どっちも鍛えなきゃいけないと思うので、それの練習方法を紹介したいと思います。で、メトロノームを、まあ、ちょっと遅めのテンポにして16分音符で鳴らします。で、この16分音符で鳴らしているときに、まず右手をこのリズムで落とし込めるようにします。次に音鳴らします。ここまでは簡単だと思うんですけれども、次はこの状態でスタッカートにします。もうこのビートに合わせて出したら止める、出したら止めるっていう風にします。これができるようになったら次は単音ですね。単音をまずあのスタッカートじゃなくて普通に伸ばしていきます。スタッカートにします。ちょっと違いわかりますかね。音が寸止め感ありますよね。まあ、こういうそのリズムの微妙な長さの違いとかでノリを作っていく感じになりますんで、まあ、参考になればいいかなと思って作ってみたんで、まあ、ぜひやってみてください。